お願いします。さあ本日も始まりましたスポーツグラデーション。この商品アシストメインパーソナリティの宮下です。この番組は今巷で話題の商品をトークでアシストしていくバラエティ番組です。皆さんよろしくお願いします。喋りすぎてもう1時間ぐらい経ってますよ。パッと時間見たらもうこんな経ってる。早い早い早い、巻きましょう。だってひろとみさんがもうずっと文句言ってるんですもん。文句は言ってないですよ。自分のフェスの文句アドバイスをいただいてたんですよ。いやいやいや、お前ら出すかみたいなの怒られてるし。難しいんですよね。はい、いろいろありますから仕事ってね。はい、はい、じゃあちょっとその自己紹介まずお願いします。はい、イベンターでしたりアーティスト活動、エステティシャンやってます、ひろとみえりなです。よろしくお願いします。じゃあ続いてどうぞ。はい、管理栄養士をしています畑です。よろしくお願いします。畑さんさ、次出るときさ、はい、なんか作ってきてよ。え、本当ですか。あ、それ1個だから商品外すから。で、1個それにしようよ。畑さん商品にしようよ。お、畑さん商品だと、はい、食品とクッキーを販売しております。あ、いいじゃん、それでいいじゃん。いいですか。はい、食べたい食べたい。あ、食べたい。小麦粉と乳製品と、はい、あと白砂糖ですね、使ってないっていう。それ何フリーっていうの。グルテンフリー。グルテンフリー。そうですよね。そうそうそう、うん、のお菓子を販売してました、うん、作ってました。作ってましたって今もあるんですか。ありました、作ろうと思ったら。今それ販売もしてるんですか。今はあの8月末まで販売してたんで、今ちょっとないんですけど。で、やめちゃったの。まあ、いろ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 。いやいやいや、怖い怖い怖い。3人ぐらい死んだとかやめてね。きっと経営者が入れられるんです。大丈夫ですか。え、それ作れるんですか今も。はい、じゃあ次回は作ってきて、はい、あ、わかりました、はい、ねえ、じゃあクッキー、はい、じゃあ一品外してさ、はい、クッキーにしようね、はい、いいよね、クッキーでも。はい、ちょっとあの率直な意見を聞けるのが嬉しいので。ああ、はい、言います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 。ひろとみさんってめちゃめちゃ悪口言うと思うで、性格悪いから。性格めちゃめちゃきついから辛口やけど。彼氏とさ、はい、そのデートってじゃないけどさ、はい、そうした時もそんな感じなの。ええ、私は男性。殴ったりするの。男性は褒めるんですよ。殴ったりするの。私は男性のことは褒めるんですよ。ほんまに褒めるんですよ。いや、ちょっとこの辺はもうちゃんとで聞きます。ごめんなさい、止めちゃう。どうぞ、はい、次、畑さんと次一緒がいいです。あ、なるほど、食べたいもんね。食べたい、食べるの好きなんで。あ、会話尺してます。知ってます、食べるの好きなの。はい、ずっと食べてたもんね、さっきから。すいません、介護職してます。声優と役者目指してます、中西愛と申します。よろしくお願いします。じゃあ続いてどうぞ。はい、声優をやった自分の名前がおかしかった。すいません、声優をやっております、23歳鹿田よしきと申します。よろしくお願いします。鹿田さんの恋愛とか聞きたい。私、おう、私どんな恋愛をしてきたのかめっちゃ興味あります。あ、恋愛をしてきたって言うんだったら、はい、ひどいでしょうね。ひどいでしょうね。私が100悪いです、はい、申し訳ございませんってぐらい悪いです。なんか、男が悪いんじゃなくて自分が悪い。自分が悪いです。あ、なんでやろうね。申し訳ございません。あ、ちょっとひどいことしてきた。ひどいことえ、うん、浮気ばっかりした。いや、違う、そんなことします、そんなことしないんですけども、自分のやりたいことにフォーカスが当たっちゃうと、その男性を会いたいってやったり、こう連絡が来てもほっぽってしまって、自分のやりたいことにバンバン進んでしまって、ちょっと感じのいい ね、 いい、 ね、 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 いいやつやね、いい方や。あの朝のおはようって LINE で見た瞬間、おはよう、え、返す、返してるよ。返してるよ。でもちょっとあのやめてほしいなっていうのは僕に言うの。言います。え、あ、そう、電話とかをこう何時間もやられるともう疲れちゃうんで。そりゃそうだよ、何時間普通でもしんどい。すごいですよ。なんでもうそっかそっかっていうのと、ああ、ですです。なるほどね。好きなタイプはおじさんが好きです。お、何歳もできるの。紹介しますよ。いくらでもいます。おじさん得意ですよ。おじさん、はい、40代が好きです。ほら、あ、独身やん。どこ、何でも連れて行ったんで、何でも交換で。いや、そうじゃん、おじさん、何でも交換で。そうじゃん、ちょっと間違えたな。パパ勝手やで。ちょっと、あの感じはそれあかんね。おじさん、あの、若い子とかイケメンが嫌いなんですよ、私。嫌い、ごめんね、イケメンで。
いやでもおかしい笑いすぎやからさっきからいやいいあれあ40代が好きです一番お今いくつなの今23です23だって23と46やったら23倍やちょうど倍ですいやいや俺歩いてたらもう娘やと思われちゃういやほんまになるそうだと思いますだってでもそれでもええのええ大丈夫ですいやねえよ別にそうです若い人よりもなんかおじさんの方がなんかそうそうしてるなんでやろな、なんでどんなお父さんいるお父さんいますお父さんいくつお父さん50だって俺と付き合ったお父さんの方が近いから会社のなんかちょっと先輩じゃないけどさ上司みたいになってもし40代の彼氏を連れてったらこれどうなるんだろうそうやろそらいつもでも言ったことあるのお父さんに40あないんやでもお父さんに一応聞いてみたんですよあの20ぐらい離れてる方と結婚したいって思ってしたいと思うことがあるんだけどって言ったら お父さんが結婚したいに関してはあの別に年とか関係なくないって言ってて何が気になるんやろただね子供が欲しいってはい、うんうん、ヨシキ時代が子供が欲しいってなるとちょっと大変になるからそこは考えないとあかんけどでも男性って年取ると子供できにくくなるのいやまあまあなくなさそうですよあ若い男の方ができやすいのそうあ、生物的にはあ、子育てあ、というのもある生物的に生物的にどっちしていうことですかあるじゃないですかどれやつがこうやめてもらっていいですかこういうのとかやめてもらっていいですか番組で、スポーツ番組ですから夜の性番組じゃないですかいいだよやつがとか言わないやつじゃない彼らが彼らがなることによりどういうことスピード年を取るってやつらは遅くなの泳ぐ速度はそうですスピードが遅くないことによってたどり着くまでに、うん、時間がかかって死んじゃう可能性があって、はい、しかもたどり着いても硬いので潜ることができないっていうか、うん、どっちが硬いの殻が硬いから僕あやつらが弱いからいや当たらない、はい、当たるんですか端から返されるそうですあの潜れないんですよへえ。それが起こり得るので結婚あ子供が産みづらくなるというか妊娠しづらくなるんですねあへじゃあ男性で結構年取ってる人が子供を男性でね子供できるってなかなかすごいことなのまあ、結構いらっしゃるじゃないですか、まあ言ってもまあ、できなくはないんですけども難しくなるよってそうなんやだからそれこそ女性が年を取って結婚しづらくなるっていうのがまた肩からがまた硬くなるから、うん、高齢だとなかなか難しくなる、うん、男性も弱いし女性も硬いし守りなんでそんな詳しいの何の勉強してんの一応小学校免許を持っているので教えれんのそういうので勉強してて保育園保険の勉強してたのでなるほどって言うとあとやっぱ40代と結婚したいなって思うなんでなのそれいやいくらでも紹介できんねん先にそこ調べてそれは何やろな何やろ癖なんかなもう癖付き合ったことあるのでも実際ないですあないのないです全くないですちょっとこれ多分すっごい人気出ると思うほんまにめちゃめちゃ感じいいもん多分、うん、好きになるそれこそ有名人とかみんな40代なんです、うん、40、50の方がちょっとかっこいいもんだって例えばやで、ね、いや分からんけど椎名桔平さんとか言われたらやで、ね、ちゃうのなんか、うん、それこそでも他の方に見せたら全然イケメンじゃないのよって言われます、なんなら私が見せる人みんな全然イケメンじゃないのただのおじさんじゃんただのおじさんではないうちが好きなんだよみたいなじゃあ塩顔というかなんか結構普通の人が本当のおじさんが好きなの本当のおじさんが私イケメンランディじゃないそうだよね、まあ、でもおじさんならもうまあいいよもう自分もう爆上がりやで、ね多分うちの番組レギュラーで押されると思うほんまにもうすごいな
ていうことです、うん、はい、ありがとうございました皆さん、素晴らしい女性が現れました。やっぱいるもんですね。なんかいいね、ほんま感情のあれこうばっかりが出るんですよ。やれ金やらね、どうやらとかね、いうやつらこんないい子がいるんですよ、やっぱね。えただおじさんが好きなだけなんです。いやいやいや、ひろとみさんってもう金と名誉とあれですからね。違う、違う、ね、これですから、なかったらですよね。はい、違うね、はい、ということで今回ご紹介する、ちょっと後ほどこの話めちゃめちゃ面白いんで、はい、トークショーの中でやっていきます。で、今回ご紹介する商品、これめちゃめちゃ懐かしいです、うん、ね、なんか僕、移動とかも新幹線とか飛行機とかよく食べてました。なんか意外とめくれなかった時もありません？わかる、あの白いあれがね、ベベチャーってなんかこう、なんか取りづらいなみたいな、もう食べてまえみたいな、これぐらいってええわみたいなね、はい、というキャラメルです。ちょっと簡単に紹介お願いします。はい、本日ご紹介するのは森永製菓株式会社さんの、ご存知、ミルクキャラメルです。森永製菓株式会社の創業者である森永太一郎さんは明治32年アメリカで学んだ製法をもとに日本で初めてのキャラメルの製造を販売しました。その後、日本人の味覚に合わせて改良を重ねて、キャラメルにミルクの感謝をつけて大正2年6月10日にミルクキャラメルを発売しました。はい、では続いてお願いします。何をこしょこしょ言ってたの？漢字の相談。あ、漢字の相談ね、大事だからね、どうぞ。良質の原料をじっくり煮詰める煮詰めて作る伝統の味です。はい程よい甘さとミルクの優しい味で、小腹と心を満たしてくれる誰もが一度は口にしたことのあるお菓子です。ちなみにキャラメルの原型となるお菓子はアラブ人がクレタ島において考案したと言われています。彼らがアジアで入手したサトウキビを領地で栽培し、そこから得られたシロップや氷菓子を生成し、氷砂糖で氷砂糖を氷砂糖をそこから得られたシロップや氷砂糖を生成し製造した砂糖菓子がその原型と言われています。はい、ということで、はい、これも懐かしいですし食べたことありますから、とはいえ食べてみてください。ちょっと1個開けてもらって、これ全部口入れちゃうと喋れなくなると思うんですけど、気をつけながらいきましょうか。いけるまでがね、時間かかりますから。まあでもとはいえちょっとね、噛むっていうのもなかなか難しいですから、横向き口、あ、懐かしいね。あ、白くなくなってる、銀になってる、思いました今。紙じゃなくなってる、これ取りやすくなってる。はい、あ、僕のあの懐かしの白の鶏肉、思い出が、思い出が銀になりました。じゃあちょっとどうしますか。じゃあ YOSHIKI さんからいきますか。あ、はい、じゃあいただきます。はい、ちょっとさっきみたいにパクッといかないようにします。ガリガリって言おうかって今横がなったの、顎がなりました。あ、顎だよ、びっくりした。俺あんな硬いんかと思って、ガキガキ言うたから。どうですか、美味しいですか？懐かしい味です。あ、優しい懐かしい味です。よかったです、幸せです、ありがとうございます。中西さんどうぞ。なんか、はい、私が知ってるやつよりちょっとちっちゃくなってる気がします。あ、本当ですか。なんかあのさっき白い、はい、あの時でかかった、もうちょっと大きかった。あ、確かにちょっとね、ちっちゃくなったかもしれないですね、もうだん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 。いただきます。はい。おいしいです。何やねん、おいしいですか。おいしいです、かわいい。歯にくっつくのは健在です。あ、それ健在ですね、健在で、よかったです、おいしいです。はい、ではどうぞ。いや、はい、いただきます。もう剥いちゃったんですけど、うん、うん、いや、本当に優しい甘さで、うん、いや、どこじゃ今ね、笑うとこじゃ分かんないですよ、笑うとこが。美味しい、おいしい、何言っていいのか分かんない。いや、そうですよね、懐かしい味ですね。皆さん、ラスト締めてください。お願いします。そんな素晴らしいコメントはできないです。
もう本当に懐かしい味って言う、みんな言っちゃったからね、のが分かるんですよね、うん、あんま久々に食べたんですけど、ゆっくりふわふわ甘いのが口の中に広がるなと思っていて、でなかなか消えないじゃないですか、キャラメルなので。これがずっと甘いの好きな人はしばらーく味わえるから、逆にダイエットいけるのかなと思いました。ね、このオレンジのパッケージがね、本当にね、衝撃というか懐かしい。最初薬かと思ってたんですよ。パッと見、パッと見おばあちゃんとかに家があって、うん、薬置いてあるんやと思ったらキャラメルやったっていうね、うん、なんかそのロゴじゃないけど、昔もうちょっとこう薬っぽいロゴみたいな感じやったんですよ、本当に。違うんですか今、うん、ちょっとなんかでも薬っぽいなんか書いてますね、確かに。そうですよね、そう、なんかこんな感じで、あ、薬やと思って、うん、そうそうそう、これがあったのすごい覚えてます。まあ、今もなこう残ってるじゃん、すごい人気があるってことですから、うん、ね、これだけなくなっていって、まあ、淘汰されてるね、お菓子の中でも身を覗いてるじゃん。違うんですよ、うん、なんか、はい、書いてありますね、全部出しちゃったんですけど、中に何書いてるの、これ何で書いてるの、開けると、開けて大丈夫ですか、崩さない方がいいと思う、あの写真撮りますよ。あ、スライドさせるやつか。スライドしないでしょ、しないと。おばあちゃんの家みたいな。ほんまに？本当です。開くと、家になるんじゃない？これお家っぽい。あ、ここに簡単 3D アートを作ろうって書いてある。あ、そういう風になってるんですね、今。そんな機能。あ、しっかり行くやん。後ろ、後ろに書いてますね。中にも、懐かしい味ですけど、ハイテクに、ハイテクになりましたね、皆さん、ぜひ買って 3D を楽しんでみてください。で、この後ちょっと別の動画で、この4名のスポットを当てたトークショーをさせていただきますので、ぜひそちらもください。ではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。さよなら。